こんばんは。聞こえてますか？こんばんは。聞こえてたら嬉しいんですけど。大丈夫かな？ちゃんと聞こえてんのかな？すいませんね。ちょっとグダグダっとしてしまって。嬉しい。こんばんは。いっぱい来てる。嬉しい。ありがとうございます。ちょいっと待ってくださいね。初めての試みなんでね。ドキドキしますね。緊張しちゃうね。よいしょ。こんばんは。ちょっと待ってくださいね。準備をしますからね。準備をしてないっていうね。準備しとけよって感じなんだけどね。よいしょ。よいしょ、よいしょ、よいしょ。あ、さっきね、質問書いてくださった人すいませんでしたね。一回消してもらっちゃって。もしね、今からでもよければ、打ち直していただけたら嬉しいなと思います。よしよしよし。じゃあ、録画の方していきますね。30分ぐらい。ざっくりね。多少前後するかもしれないし。皆さんもね、忙しいと思うからね、出たり抜けたり、なんか飲みながらとか、自由にゆっくりしてくださいね。よし。じゃあ行きまーす。はい、こんばんは、宮沢ゆいです。たくさん。お集まりいただいてありがとうございます。皆さんからいただいたね、質問とかにこう答えながら、ゆっくりまったりね、過ごしていこうかなと思ってます。30分ぐらい目処にね、やらせていただければなぁ、なんていうふうに思ってます。もしこうね、なんかこう気になることとかあったらね、チャット欄に、打ち込んでいただけたら嬉しいなと思います。もちろん学級経営のことでもいいし、なんかこう、個人的なことでもいいですしね。何でも構いません。じゃあ早速ね、見ていきたいと思います。いっぱい来てるな。ちょっとありがとうございます。バリッツのねつきさん。先日はここが変だよ若手教師の回で投稿動画に取り上げてくださりありがとうございました。こちらこそありがとうございました。バリッツのねつきさんのどれだったかな？どれ、ど、どの、いくつ目のやつだったかちょっと覚えてないですけれどもね。こちらこそ、ありがとうございました。その説はね、投稿してくださって。結構評判良くてね、200いいねで続編って言ってたんだけど、まだ200いいね。ちょっと最近見てないけど、まだ言ってないのかな？もし200いいね言ったらね、ぜひぜひよろしくお願いします。はい、続いて、バリツのねつきさんね。質問。先日、学校長が、子供の心に向き合うことが大切だと話していました。宮沢先生の考える子供の心と向き合うとはどのようなものでしょうか？また難しい質問ですけれども、やっぱりこれ、子供の目線に立つっていうことじゃないですか。僕よく言うじゃないですか。思いやりイコールね、想像力かける行動力ってやつですね。この子供にとって、何をしたら嬉しいのか、何をしたらストレスかかるのか、特に大事なのはこっちですね。何をしたらストレスかかるのかっていうところですね。ここをすごく想像して、僕は子供たちと向き合うようにしていましたね。で、子供たちと向き合うって言ったら、なんかこう直接教室で子供と一緒に関わってる時が向き合ってるって感じじゃないですか。それだけじゃないと思ってて、やっぱり職員室で教材研究してる時に、どれだけ子供たちのことを想像してるかって、これもね、向き合う一つだと思うんですよね。だから向き合うっていうのは何も、目の前にこうリアルで子供たちと向き合うっていうのが、ばかりが向き合うじゃないし、僕今こうやって皆さんとね、コメント見ながら皆さんのね、こう想像してますけども、これもまさに向き合ってる一つだと思いますよね。思いやりイコール想像力かける行動力。相手が何を望み、何を望んでないのかっていうのをね、考えること大事じゃないかなと、個人的には思っ
ってます。ちょっといっぱい質問どんどん来ましたね。多分ね、全部読み上げられないと思うんですよね。なので、パッと見て、パッと目に飛び込んできやすい感じ。めちゃめちゃダーって長文とか来ると基本的に多分読まないと思います。それも思いやりですよね。今僕が喋ってる宮沢がどんなチャットを読み上げたくなるのかなっていうのを、ちょっと僕と向き合っていて、めっちゃ長文来てるじゃん。ほら、ちょっと。やばいって、これ、レポート並みにもう長文来て、もうどんどん来てる。相手目線に立ってチャットをね、パッと打っていただけたらね、嬉しいです。アンマスさん、高学年女子の小グループ化にはどのように対応すればいいのか、いつも悩みます。まず小グループ化させちゃうことですよね。だって不安だから小グループ化してるから、小グループ化解体したら不安がもっと強まるじゃないですか。これすなわち何を意味してるかっていうと、学級の安心感が高まってないから、子供たちのサインとして小グループ化してるわけですよね。要するに先生に声なき声で言ってるわけですよ。先生、このクラス、私たちまだ安心できないの。早く安心できるクラスにして作っていこうよっていうふうに声なき声で言ってくれてる。それが小グループ化ってやつですよね。だから、基本的には小グループ化の解体よりも、まず小グループ化させちゃって、で、その小グループ化の、小グループの中で安心感を高めさせてあげる。具体的に言ったら座席配置とか近くにしちゃえばいい。わざと遠ざけて、こいつら近いからダメ、小グループ化してるからダメだなんていうふうに言わずに、まず近づけちゃうのもね、ありだと思いますよ。ただ、気をつけなきゃいけない二つの小グループ化っていうのがあって、一つは排他的な小グループと、二つ目が不安に不安でしょうがなくって、肩と肩をこう寄せ合ってね、プルプルチワワみたいにこう、肩を寄せ合ってる、小グループっていうのがあるじゃないですか。それはね、即介入していかなきゃいけないですね。前者の、排他的な小グループっていうのは学級の仲間間の完全に疎外になってきますから、これは即指導しなきゃいけないですね。悪口とか、陰口とか、嘲笑う、嘲笑とか見られたらもう速攻でね、指導しなきゃいけないです。で、肩と肩を寄せ合ってプルプルね、本当にこう、そこの隅っこの方で、やってるね、子供たち。ここはもう不安で不安でたまらないので、むしろね、一緒にいさせてあげる。あるいは先生が一緒にいて、ちょっとサポートしてあげる。一緒に遊んであげるとか、やっぱり学級全体をね、安心感のある学級にしていくっていうことが大事ですよね。小グループ化はね、学級が仲間化していく、僕、プロセスのね、一つだと思ってますよ。だから、必ずしも悪じゃないと思いますね、僕はね。ワンマスさんね、いいですね。この2、3行の質問でこんだけ僕は喋れるんで、パーンとね、短めの送っていただけたら嬉しいですね。大拓也さん、質問。6年生を担任しています。6年生を送る会での出し物でおすすめはありますか？卒業生自身が楽しめるものって何でしょう？これもだから6年生に聞くことじゃないですか？自分たちね。これ中学3年生でも一緒だと思うし、別に6年生送る会の小6じゃなくてもね、中3じゃなくても、小1から小5、中1、中2、どの学年にも当てはまると思いますけれども、子供に投げたらいいと思いますね。で、子供から出た意見をいっぱい、吸い上げてやっていくっていうことですね。ただ全体で動こうとすると、すごい機動力遅くなりますから、そういうところで実行委員立てていくっていうことですよね。で、機動力も高めつつ、子供の、意見も吸い上げつつっていうことですね。他はちょっと文章が長いと読めないんで。黄色先生、子供たちをもっと黒板に出させて話させたいけどできません。5年担任です。助けてください。なんでできないんでしょうね。子供たちが来たがらないのかな。僕は指名してましたね。指名でね。で、その時に大事なのはユーモアですね。A さん、来なさい。どうぞ。って言うと、子供たち、無理無理無理、やだやだやだって言うじゃないですか。そうじゃなくて、ユーモアが大事なわけですね。ユーモアで、僕がここにおいでって言ったら、いやいやいやじゃなくて、やったーっていうふうに呼
喜びを表現していくんですよ。ここは嬉しい場所ですからね。っていうので、くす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 、笑うようなね、雰囲気を作っていくわけです。で、一人目っていうのが大事で、ちょっとおちゃらけて、お調子者で、楽しめる、そういうのを楽しんでいけるような子供から始めていくんですよ。スモールステップですよ。学級経営も学習指導も生徒指導もね。前に出そうとして、前に出るのが嫌がる子から前に出すからいけないんです。嫌がらない。むしろ楽しんじゃう子から徐々に徐々に、1日、2日、1週間、1ヶ月、半年ってかけてやっていくんですよね。すぐ速攻でそんな効果なんか出るもんじゃないので、ね、ゆっくりやっていったらいいと思いますよ。スモールステップでね、やっていきましょうね。続いて。これ結構住む時間経ちますね。もう10分経ってますよ。そうだな。佐久保さん、質問です。宮沢先生は自分が好きな哲学者とか思想家、偉人はいますか？いたらその人のどんなところが好きなのか教えてほしいです。ちなみに僕は今、論語の孔子を勉強中です。めっちゃすごいですね。孔子勉強してる学校の先生っていいですね。好きな哲学者とか思想家、偉人はいますか？僕はね、別に思想家、でもそうなのかな。僕はね、宮本武蔵好きですね。小説から入って、で、僕がちょうど中学生ぐらいの時かな、宮本武蔵の大河ドラマもありましたよね。あと、井上雄彦先生のね、バガボンドなんていうのもね、ありますけども、やっぱり宮本武蔵好きで、宮本武蔵が書いた五輪の書とか、独行道とかっていうのもね、読んだりしましたし、僕この冬休み西日本に周遊してたじゃないですか。その西日本周遊中も、やっぱり小倉城に行ったんですね。で、小倉城って言ったら、武蔵とか小次郎がね、こう巡り合った場所って言われてるじゃないですか。で、その後の巌流島で戦ったりしてね、行ったんですよ。小倉城行って、で、その後、巌流島に行こうとしたら、まあ、風強くて、年末年始めちゃめちゃ天気荒れてたの覚えてますか？で、風が強くて、フェリーが、休みでね、風が強すぎて、まあ、ついてないって感じだったんだけれども、僕、宮本武蔵好きですね。宮本武蔵の五輪の書も好きだけど、独行道の中でね、身を浅く思い、世を深く思うって言葉があるんですね。この言葉はどういう意味かっていうと、自分のことは、まあ、大事なんだけど、ほどほどにして、世の中のこと、周りのことを深く思いましょうよっていう、もう自分がナンバーワンだぜってこう切り殺してきた人の言葉とは思えないような言葉があってね、僕その言葉がすごく好きで、それが学級経営にも生きてますね。僕その学級経営で3学期、この年明けからは自分たちのクラスで学んだことを外側に生かしていきましょうよって何かの動画でお伝えしたと思うんだけども、それまさに宮本武蔵の独行道に書かれていた、身を浅く思い、世を深く思うっていう言葉から来てる。その思想から来てる学級経営ですよね。そんな感じかな、佐久保さん。よかったかな。まさかの、ごめんなさい、孔子じゃなくて、武者修行の、剣豪の話でしたけれども。お鍋さん。どっか行っちゃった。思いやりイコール想像力かける行動力使わせていただいてます。4月に行った時は子供たちの頭にハテナがありましたが、今では子供たちに落ちています。ありがとうございます。やったー、嬉しい。よかったですね。わかりやすいですもんね、結構ね。お鍋さん、あれ今採用1年目だっけな。採用1年目が終わろうとしてんのかな、私が今ね。頑張ってますね。OK です。ハニカミ工場長さん、最近読んだおすすめの本はありますか？そうですね。最近何読んだかな？最近読んで面白かったのはね、ちょっと今どっか行っちゃったな。
最近ね、僕ちょっと電子書籍の方でね、本読むようにしてて、そっちにあるんだけどね、ちょっと。おすすめっていう、今読んでる本紹介しますね、せっかくなんで。今読んでるのね。The Ultimate Collection of Business Frameworks っていう本読んでますけど。いや、ちゃんと日本語の本だけどね。あれですよ。フレームワークってさ、例えば皆さん分かりやすいところで言ったら、学校で言うとマインドマップとかあるじゃないですか。思考ツールとかね。あれをビジネス版で、これちょっとバーンって見せたら、この本の著作権に引っかかるので、ちょっと見せられないなと思ったんだけど、思考ツールとかマインドマップみたいなものをビジネス版で落とし込んだやつをちょっと今見てて、学校の先生に使えるものっていっぱいあるし、僕ももともと使ってたんだけれども、もうちょっと体系化したいなっていうふうに思ったんで、今はね、ちょっと僕、フレームワークを学んだりしているとともに、これから学ぼうと思った本は、これね、漫画で知るデジタルの学びっていうふうに書いてあって、なんか僕、今度2月本出るんですけど、その Amazon でね、ありがたいことにもベストセラーいただいたんですよね。販売してないのに、もうすでにベストセラーをいただいて、すごく嬉しいんですけど、ありがとうございます。ところが、まあ、2、3日したらもうベストセラーからすぐ陥落してたんですね。学級経営部門でね。で、そこでまた1位になってたのはこの本だったんですよね。この本の、この漫画で知るっていう、この漫画の、漫画が、なんかこう顔がさ、めっちゃ昭和っぽいテイストのタッチじゃないですか。平成終わって令和。この令和に、この漫画すっげえ気になるし、1位になってるし、どういうことだろうなと思って。一応 Amazon のランキング上では僕のライバルの本なんですけども、買いました。ライバルの本もね。これからちょっと読みたいなと思ってるんですけどもね。別にいいよね。誰と戦ってるわけじゃないからね。素敵な本は何でもね、貪欲に吸収していきたいと思います。はい。ごめんね。おすすめの本ってあれじゃなかったけどね。すいません。お、大学生から来てる。原田。なんて読むんだろう。原田さん。原田さとし。なんとかとさん。現場に出るまで残り2ヶ月の大学生です。宮沢先生の過去動画を見てノートを取りながらインプットしようとしています。インプットする際、どのようなことを意識したらいいでしょうか。ああ、面白い。面白い質問ですね。原田さんね、まずその大学生で研究所のメンバーシップにね、こう、なってる、ご登録してくださってるってこと、まず嬉しいです。ありがとうございます。そして、そのインプットしようとする熱意、あと行動力、なかなかできないですよ。だって稼ぎのある現役の先生だって躊躇するんだから、そこをね、大学生の段階でこうして、インプットしようとしてる姿、まずね、尊敬しますね。僕は絶対大学生の僕だったら、やってない。メンバーシップとか 登録してないんだけれども、インプットする際、何がおすすめか知りませんけれども、僕はどういうふうにやってるのかっていうのを、お伝えしますね。僕のインプット法。例えば僕がさっきじゃ紹介した、こういった本から、おって思う部分があると思うんですね。多分、一冊の本で、読んでて、おって思うところが、まあじゃあ10箇所ぐらいあったとしましょうね。その10箇所っていうのは必ずメモするようにしています。で、その10箇所メモした分を僕はどういうふうにアウトプットするかっていうと、それを自分自身が実践したり、あるいは皆さんに届けたいわけですよね。その時に何をするかというと、アウトプットをするようにしますね。インプットした素材を自分なりに咀嚼して、こういう時にそのインプットって役に立つよね。だからこういう具体例が出てくるよね。でも、こういう時に困ったことがあるから、そういう時にはこういうふうにしていこうよっていうのを自分の中で想像して、順序立てて、体系化し直しますね。インプットしたものを必ずアウトプットするようにしていますね。全部が全部じゃないけどね。
そういうふうにしています。インプットしてメモしておしまいっていうことはないかな。インプットしたものをアウトプットするようにしています。実践したり、皆さんに届けるようにしたりしています。どっちかっていうと、今は届けることの方が多いかな。自分が実践するっていうよりもね、届けるってことですね。そんな感じでやってますね。原田さん、頑張ってください。のゆさん、宮沢先生の今後の野望を教えてください。いいっすね。いいっすね。質問。のゆさんね。のゆさんといえば、納豆好きののゆさんなんですよね。僕、あれからね、納豆醤油をかけるんじゃなくて、塩をまぶしてね、食べるように、ちょっとね、のゆさんの影響を受けちゃいました。納豆美味しいですよね。お酒に合うんですよね、納豆ね。今後の野望なんですけれども、じゃ、具体的なお話はちょっとあれなんだけど、どこまで僕が今、決まってるかというね、先が。一応、30年までだいたい自分の動きっていうのは、だいたい見越してます。多分、ちょっとずつの、ずれはあると思うんだけどね。右行ったり左行ったり、いろいろ紆余曲折あると思うんだけれども、2030年までにこうしてこうしてこうしてっていうのがありますね。大きい勝負を仕掛けるのが、2024年になると思います。2024年もまだ YouTube 続けてると思います。で、大きい勝負を仕掛けることになると思うんで、楽しみにしていただけたらなと思います。2023も、大きい勝負じゃないけど、まあ、中の小ぐらいの勝負2つ仕掛けることになるんで、それも楽しみにしていただけたらなと思います。もう2023と2024ははっきり決まってるし、2024、25、26の3年計画でやることも決まってるし、2026からその後、4、5年かけて行うための2024、2025、2026でもあったりするし、ちょっと細かいことはまだあんまりちょっとお伝えはしないんだけれども、この研究所の裏側の方では随時その報告をしていきたいと思いますね。楽しみにしていってください。はい、ちょっとやべえ。30分って言って、もう20分も経ってますね。全然皆さんの読めてないですね。どこまで読めましたっけ？ワンマスさん、全部答えると3時間コースですね。そうですね。だからもう長いチャットはちょっとごめんなさい。読めません。黒ひげさん、質問。ゆうい先生は管理職になりたかったですか？なるかどうか迷ってます。僕は、半分半分だったかな。なんか、管理職のどの先生も、つまらなそうに仕事をしてる人たちが多かったんで、嫌だなっていうふうに思った反面と、でも面白くできたらいいよねっていうポジティブな思い反面あったんでね、半分半分だったかなっていうふうに思いますね。でも僕は そういう人の上に立つとかそういう柄じゃなくて、なんか自由にふらふらこういうふうにやってるのが多分性に合うと思うので、僕は管理職になりたいなりたくないっていうよりは、あんまり向いてないなっていうふうに思います。黒ひげさん迷ってるんですね。三つゆきさん。お、なんか生徒指導の感じ来ましたね。子供同士の口喧嘩など、目の前でトラブルが起きていたら見守りますか？対応しますか？聞きますね。どうして、喧嘩してんの？って。それは聞くと思いますね。で、ああだこうだ。こいつがあいつがっていうふうに言うと思うんで、じゃあ、一緒によかったら話を聞くよっていうふうに言うと思いますね、それはね。目の前で口喧嘩することを見守ることはしないけれども、口喧嘩して、じゃあ一緒に話を聞くよと言って、その中、その個室とかでね、お話をして、その中で言い合い始めたんだったら、それは見守るってことあるかもしれませんね。でも最初から見守るってことはしないでしょうね。佐藤さん、この時期の校長面談ではどのような話をしていましたか？来年は6年持ち上がりが決まってます。ああ、そうですね。この時期、こんな時期にあるんですか？ 2 月に。すごいですね。僕、この時期に会ったことないですね。いつも、もう12月までに終わってたかな。確か、そんな記憶があるんだけど。
12月ぐらいの時にはね、やっぱ来年の希望ですよね。移動すんのかとかね。どの学年持ちたい、どの文章がとかってね、そんなお話してましたけどね。あ、面白い。関根勝さん、仮想通貨の話がありましたが、ゆくゆくは子供にお金の授業をしたいということですか？お金の授業をしたい、したくないっていうのは学校の教員が決めることじゃないですよね。それはね、学習指導要領に乗ってくることで、学習するんでね。まあもちろん社会科とかね、いろんな総合的な学習の時間でかすめることはできるんですけれども、一人の教員のね、思想心情でできることじゃないですよね。ただ、マネーリテラシーっていうのは確実に高めていかないと、どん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 この国が貧しくなっていってる中で、生き抜いていく子供たちを、まあ、そう育てていくわけですからね、その責任はあるんじゃないかなっていうふうに思ってます。で、そのためにまず学校の先生が、このお金っていうものに関してきちんと知識を持って、どういう歴史で、生まれて、で、どういうふうに経済を回っていて、今どういう状況に日本の経済とか世界の経済がなっているのかなっていうのに、ちょっとアンテナをね、張る。別の専門的な知識を持ちましょうってことじゃないんだけれども。まあそういう意味で資産運用とかもね、積極的にしていきましょうっていう記事を、まあ今朝もね、仮想通貨のお話投稿しましたけれども、そんなね、意味合いでやったっていうことです。もちろんお金の授業があるんだったら、したいですよ。てか、してましたよ、僕は。あ、ちょ、この話しましょうか。係活動です。係活動ね。あれじゃないですか。係活動で、係活動が盛り上がってなくって困ってる、係がほとんどだと思うんですね。どのクラスもね。それはなんでかって言ったら、まあ、係活動っていうのは基本的にあれ社会の縮図だと思ってるんですね、僕は。民間企業が、しのぎを削り合って一生懸命仕事してるじゃないですか。その縮図が係活動だと思うんですね。人の幸せを考えて、人を豊かにするために活動を提供しようっていう、その本質が全く一緒ですよね。社会と。係活動ってね。大きく何が違うのかって言ったら、等価交換じゃないってことですね。社会はサービスしたら対価をいただける。けれども、係活動はサービスをしても対価をいただけない。だから下火になるんじゃないですか。そこでしょ、本質は。じゃあ対価を渡すシステムを作ったらいいじゃないですか。そのシステムを作っていました。要するにこれ、経済の流れを学んでいく学習に係活動をしていたっていうことですね。ところが、この話はエッジが効きすぎてて、ぶっ飛びすぎてて、経済のマインド、リテラシーがある先生に喋ったら、もうこれは通じると思いますけれども、そうじゃない先生に話しても、何言ってんのお前、宮沢みたいな。そういうことになるじゃないですか。だから今まで動画で一回も言ったことないし、もっと言ったら、一回もまだ言ったことない僕のたくさんのネタボックスっていっぱいあるんだけれども、あまりにエッジ効きすぎてるものをポーンと投稿できないわけですよ。特に無料動画と限定動画ってやっぱ違うじゃないですか、若干。その僕のアクセルの踏み込み具合がね。その辺はよく見定めて、皆さんの共感できる範囲の中で役に立つなっていうものを優先的に動画で配信してるんで、特にだから無料動画なんていうのは、結構もうどの本見たって書いてあるような、本当に基本的な、基本中の基本のキーを分かりやすく噛み砕いて、具体例を交えながらお話をしてるっていうことなんだけれども、本当はこう、もっとアクセル踏んだエッジの聞いた話もしていきたいと思ってますね。で、そういうのが限定動画であったり、セミナーであったり、まあ、今後控えてる、さっきのゆさんから今後野望ありますかなんてありましたけれども、その野望とちょっと絡んでるんですね。僕がもっとアクセル踏んで、行っちゃってる。あんまりこう理解は、共感はされないかもしれないけれども、めちゃめちゃクリエイティブな活動っていうのはいっぱいあるんですよね。それを喋れる場が欲しいんですね、僕はね。で、ないので作ろうとしてる。でもちょっと時間がかかるんで、それにはね。
あとちょっとかかると思いますけれども、もう少々お待ちくださいっていう感じでございました。やべ、30分経っちゃいましたね、もうね。早っ。早いっすね。あ、だからあれがあるんですね。投げ銭機能っていうのがね、チャットの中でなんか投げ銭ってたまにありますよね。スーパーチャットってやつ。100円とか投げ銭する代わりに、ちょっと僕一回やってみようかな。自分で自分に投げ銭できるのかな。ちょっとやってみますよ。購入して送信。あれ、なりました？ちょっとやってみよう。えい。今ちょっと僕、自分で自分に投げ銭してみたんですけれども。あ、ダメだね。できないっぽいね、これね。できないのかな。そうすると、なんか、あ、来た！皆さんチャットボックス見えますか？これ僕今、自分に100円入れたんだけども。ね、こういう風にすると、すごく目立って、読んでもらいやすいっていう、そういう機能があるんだよね。別に全然投げ銭しなくていいですよ。しなくていいけれども、まあ、していただけたら、まあ、もちろん読むと思いますけれどもね。皆さん、大事なお金なので いいですよ、投げ銭とかしなくてね。ということで、今日はこの辺にしようかな もう一個ぐらい読みますか？ちょっとあまりにも少なすぎてごめんなさいね。すいません。TT 兄弟さん、先の話になりますが、宮沢先生に定年後したいことありますか？そもそも定年という概念はありますか？ないよ。定年なんて。ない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 。全然ないですね。まあ、ファイヤーって意味かな？僕の場合で言ったらね、定年っていうよりはファイヤーっていう方が近いのかもしれないけれども、ファイヤーの考え方もあんまりないですね。ファイヤーって言ったら、まあ、基本、だから稼ぐだけ稼いで、それを資産運用を回して、基本的にじゃあ、例えば1億円資産運用してたら、それで6%の利益が出てたら、年間600万円もらえるっていうことじゃないですか。600万円って言ったら、ほぼ、サラリーマンとかの年収と同じぐらいじゃないですか。つまり1億円資産運用して年率6%で回していけば別にそれで生活できちゃいますよね。じゃあ仕事辞めていいですよね。それはファイヤーってね、基本的に言ったりしますけれども、ファイヤーの別に願望もないですね。定年ってそもそも雇用されてないんで定年もないし、別に老後どうしたいとか、ああしたいとかっていうそんなことも考えてないですね。なんか、あ、夢はありますよ。もちろん夢はありますけれども、なんかこう、老後どうしたいとか、ああしたいとか、こうしたいっていう感じはないのかな。皆さんあるのかな？老後どうしたいとか、ああしたいとかでね。ちょっとぜひ、まあ、こちらこそ聞いてみたい、ことですけれどもね。最後の質問がちょっと、定年の話になっちゃいましたけれどもね。ということで、30分、33分ぐらいお話をさせていただきました。どうですか、皆さん。ちょっとこれ、定期的に、やったら面白いかもしれないですね。なんか、今回全然お話できなかった方もおられるし、週末どうですか？金曜日とか土曜日とか、日曜日のこの夜8時ぐらい。ちょっと、それ聞きたいのはチャットで、8時ってどうですか？やりづらいですか？ 9 時だと遅いもんね。翌日もあるからね。8時ぐらいがちょうどいいんじゃないかな。7時とかだったらちょっと子供にご飯食べさせなきゃね、とかっていうのもあると思うし、ね、なんか、いいかなと思います。あ、定期的にお願いしますとかね、ちょうどいいです。8時いいですよ、やってほしいです。嬉しい、ありがとうございます。ちょっと8時やめてくださいっていうコメントもね、ぜひくださいね。はい。じゃあしばらくちょっとね、やっていきたいなと思います。もし僕忘れてたら YouTube のコメントでね、今日はないんですかみたいなコメントくださいね。今日予約失敗しちゃったんで、次回はね、予約もできるようにやっていきたいと思います。はい。じゃあ今日は皆さんね、これぐらいで終わりたいと思います。ありがとうございました。またね、明日動画配信しますんで、お待ちしております。じゃあ今日はこの辺で、さよなら、バイバーイ。